夜のサムシング考えながらホラギやると全く、あ、誰かいた今、人を帰らせて消して点検すんのね。一階へレッツゴー、我の仕事始まり始まり。こんにちは、人間いますか。マジ終わってるやろ。はい、オープンね。はい、人間いません。よいしょ、異常なつ。はいはい、背後見て、角から行くよ。は、暗すぎ、意味わからん。終わり、帰っていただけが。おい、全然いるじゃん。女も、まえマジでずっと追ってくれ。そこになんなら一緒に見回り来てくれへんか。残業したら一緒やろ。おいおじいさん、ちょっと帰ってもらわないと。もううわ、どこ見てんの。うつろじゃない、新人の警備員か。はい、目がうつろなのか、目がめっちゃ高いから二択だよね。もうそんな時間か。明日にでも親も部下に押し付けよう。だな、帰れジジイ。あ、帰る、よし、偉い。聞き分けのいいジジイは嫌いじゃないよ。帰んなってます。帰んな、帰んな、無視すんな。は、無視すんな。どこ電気、あった。なんでこんな奥につけるの。難しいじゃんね、消すの。え、電気ない、あった。奥につけんな。ね、お店が開けなかった。もう誰がトイレの奥に電源つけんねん、アホか。ほんま手前やろ、普通電気つけんな。なんやねん、閉めたやん、ここさっき。あ、終わったの合図。これもかん、あ、ピポポン。え、楽しい。え、警備員さんってこんなの音楽流れるの。楽しくなっちゃうじゃん、警備員さんの仕事。ビビンさんってこんなポップなんやね、知らんかった。一旦休憩、ちょっと待ってくれ。このゲームカロリーがすごくないか。え、これあ、まだ15分ぐらいしかやってない。そうやん、何回までいけそう。3、何回何回何回、2回。扉が開くまで何回か分かんない遊びできるな、これで。うわ、まずい、11回だった。やばい、リマセラしなきゃ。どうやったら2階にたどり着けるんだろうって遊びを毎回してるんだろうな、警備員さんって。いいなあ。あ、暗い。あ、お店映ってるかな。ピース。よし、失礼します。はぁ、びくしょー。お前マジいい、早く帰れって。危ないだろう、送って行ってあげようか。テンプレのツンデレみたいな。これでさ、後で映ってなかったらどうしよう。あ、いるわ。女、危ないよ、こんな時間までいたら。こんにちは。いや、待って、この人最後に返そう。怖いことがあっても、あの人おったら乗り越えられる気がする。何ですか？あなたってもしかして。かっこいいですね。え、おぉ、そんな言われちゃうとね、なんか。連絡先交換しましょう。え、ぐいぐい来るな。でも、自分ちょっと妻子がいるので、ちょっと。絶対後悔させませんから。マジかよ、連絡無視しないでくださいね、さよなら。マジか、シースルーだな、髪の毛が。すごくシースルー髪の毛のおなごと連絡先交換しちゃった。いや、子がいるのでね、やだな。こっから女の生き霊が梅瀬にをつきまとうの、やだな。え、どうしよう。でも、もゆ35歳のオスだし、妻子いるし、絶対ダメだと思う、そういうのしちゃ。うわ、絶対に電気消したる。ホラゲを一人でやるってこんなに良くない気持ちに。え、なんか、テレビをつけないで。うわ、踊るさんまこてんならセーフ。うわ、何、黒い、誰、誰の残業風景の劇者。うにゃー、足音。まだやってんの、さんまだったわ、やっぱり。普通に警備員としての職務を全うしてないな、連絡先交換。でも交換しないと帰ってくれないみたいな言ってたし。
こっちとらやっぱ仕事として返さなきゃいけなかったから、まあ致し方ないっていうか。ポンちゃんの声が一番怖いや。は、私が一番怖いからなめんな。はい、オープンザウィンドウ。ノットウィンドウ。イッツ、え、何なんですか、おしっこの香りですか、やめてください。わかってください。何ですかじゃねえんだよ。お前のせいでこっちは仕事してんだよ。あ、あなたってもしかして、ふーん、かっこいいですね。まあ、なんだ、話がわかるじゃないですか。ちょっと。でもすいません、妻子がいるんで、シャラ。まあ別にいいけどね。そんな感じなんだ。まあ別に連絡ぐらいいつでも取るけどね。みんなそう言って浮気するのよ。そうなんだ。え、でも不可抗力じゃない今のは。え、あいつまだおんの。扉開けとったろ。じゃあお前残れよってやった方がよかった。いや、職務を怠慢するか夫としての役割を怠慢するかだったよね今って。あれ、しめしまさん、待って、これ11階までやんなきゃいけない感じ、もしかして。うわ、回数多くてさ、4階建てぐらいだと思ってた。おーいよー、よし、3階。誰かおるかもうが一番怖いんよな。いや、メモ立派な35歳警備員になれるかな、心配だな。なんで消したんですか。電気さないでって言ったじゃないですか。怖すぎなんだけど、ごめんなさい。どうすればいいの。つけられないよ、パチってできない。だって開いてたもん。開いてるじゃん。脚立がね、言いづらいの。脚立だったら言えんだけど、脚立が言えない、木が言えないの。あー、三窓。はい、明日までにこれやっとけよ。え、なんか最近言ってつくみたいな声じゃない。ちょっと待って、俺が理解してるの双子の妹がいたってところだけなのよ。あのガキ誰。僕子供、あの女性今話してんだろうが。喧嘩してる、喧嘩してる、揉めてる。パワハラの現場を撮っちゃった。失礼します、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 失礼します。ブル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 おかしなやつになることで幽霊を逆に怖がらせるっつうね。はい、なんで消したんですか。電気消さないでって言ったじゃないですか。え、それさっき2階の人じゃなかったっけ。え、何を言ってるのか分からないにゃ。あそこにずっとあれなのかな、縦時間 XYGZ 軸どれだか分かんないですけどのとこで暮らしてるのかな。警備員さんの仕事も大変だな。ワンチャンな女子トイレに入ったらまずい時だってあるだろうしな。女性の警備員さんだと。え、今開いたよね。え、あ、壊れてんだ。終わりやな。言っとこう、明日なんか壊れてましたって言ってな。みんな失礼します、失礼します、失礼します、失礼します。ブブブブブ、はあ、お前さっきの声やった。はあ、もうやめろや。電気下の階消してないかったやん。なんなんあいつ。失礼しました。開いたよ。え、やばい、おしっこしたくなってきちゃった。とりあえずパワハラがあったってことね。え、いや異常しかないけど、これなんか入ろうとしたら挟まれるみたいな。いけるんか。ほなな、おお、でも壊れてるって。おお、どうやって止めるんだこれ。自分ちょっと警備員なんで、ちょっと機械のこととかわかんないっす。ちょっとすいません。あー、うるさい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 。お店 ADHD なかもしれないから、ちょっとそういうのでサワサワされるとお店
なんかいる携帯、ちょっと給湯室何？なんか違うわ、これ全然消火器だった。あーどうしようかな。あーちちちちちポキンにゃー、こういう感じ。おい神、無駄なるやろ。あ、どっから来てんねん神。ゲチ意味わからんことしてくれやん。あ、終わってんな。点滅してる。交換しないと。え、自分で？僕が？え？まずくない？みんな。え、まずくない？え、やまずくない？は？部屋増えてねやけど。あー、いないの？いるかいな？あー、ふとかさん！普通にいるかも、なんかお化けみたいなの。え、まだ帰って、あ、人か！ちょっと、帰ってくれないと、ちょっと帰ってください。あれ、ごめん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 。ねえ、そうだよね、赤、急に明るくなっちゃった。そりゃ、たまげたもんよな。あ、閉まらないで、閉まっていいよ。残業してるやつおらんかな、マジで。はぁ、そう、四角になってめっちゃあかんわ。今の絶対びっくりポイントだったんだけど、全然怖くなかったって。出ちゃってるわ。ちょっと後にするわ。ちょ、そんな心の余裕今ないのでね。あー、帰ってくれてよかった。あ、ちょっと人間。お前、お前天才かよ。最高、お前マジで。ちょっと待っといてな。すぐ終わらせてくるわ。どうしたの？疲れたかな？ダメっすよ。お化けもいたんで、ちょっと帰った方がいいっすよ。今日もあなたですか？いや、初めてなんですけど自分。上司から明日朝までこの仕事終わらせろと言われてるんですよ。こんな量終わるわけないじゃないですか。社会人がこんなに大変だって思わなかったです。社に定時にはタイムカードを切れと言われてるんですよ。納得がいかないです。あ、残業がね、残業代つかないんだ。あなたに会うと家に帰れるのでちょっと嬉しいです。ってことで帰りますね。また明日。あ、海で、こいつがいるうちにここを押したい。こいつがいること、こいつがいること、大切な君の命、店が守ってあげる。あ、おつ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 。まあね、警備員さんに言われたんで帰らなきゃいけなくてって言えばね、免罪符にもなるしな。てやっ、会社の上司としてもな、でも警備員さん帰らさないでくださいよなんて言えないからな。行かないでねえ、朝風呂くん。ねえ、一緒に戦おうよ。社会の荒波に揉まれてる君ならお店のことも分かってくれる気がするねえ。はあ、よしよし、お前のおかげで、残業マンのおかげでなんとか耐えれてる今。おや、なんだってこんな背が高い。あ、ちゃんと開けられた。あ、まあ彼的にはそんなに海線に情はなさそう。わ、いや、何、びっくりした。点滅してるだけでそんなピックアップしないでちょうだい。ピックアップよ。背が高いと圧迫感があるんだよ。うお、びっくりしちゃった、びっくりしちゃったよ。どこ割れたの？なんか無だってびっくりするんだからね。あ、ここだ。わかった。ちょっと一回10秒ここにいよ。会話をしよう。みんな慣れよ。ほら見て。慣れてみよう。もう、なんで割れたの？まったく。どこ割れたの？え、割れてなくない？あ、上か。か、この人のいいとこ見つけよう。ほら、腹式呼吸ができてる。充血しても目を開けられる。やばい、すごい手がきつい。行きます、みんな開けるよ。365日、はい、オープン。いない、せんで。なもん、そんなん警備の仕事ちゃうでな。あー、お前が一緒にボケー。あー、びくしょ、なんや、なんかおるんちゃうんか。あ、びっくりした。もしかして交換するの？
警備員の仕事だったりする？あ、怖い怖い怖い、本当に怖い、どうしよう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 、はぁ、にゃーん、あ、いけんだ、背高すぎじゃない？ルイかも、八村、ルイ八村だったかもしれない、セカンドキャリア気づいてるかも今。もう残業は良くないぞ、まあ、今日ばっかりはいいけどな、疲れてるかもしれんけどさ、早よ帰り、一緒に帰ろ、ほら開けとったで、一緒に帰ろ、何やその首だけ残して振り返るの、何でヘッドバンしとんの、なんか割と人間味があるけどな、いや次5階か11階とかでかすぎやろこのビル、ああああああ